広がるんですよ。ああ、いやいや、いる。いるよ。あるある、あるある。ホテルに高級ホテルに、埼玉の川口に勉強に行ってきました。夕方ホテルの横の居酒屋さんでちょっと一杯飲んで英気を養って帰ってきて作りました、はい、なるほどね。これはヒノキの挿し木したやつです。これ挿し木してね、3年ぐらいほっかっといたの。まだこれパンパンになってね、うん、ほったらかしブルースの仲間例のごとく、これはほったらかしブルース全部つながってるよね。つながってはいないよ。ただね、これはね、なぜ一本一本にしないかったらね、こうやって欲しがる人もいるの。こういうなんとなく景色がねざわざわっとするのがいいって買う人もいるんだけど、ただこれをね、こんなことしてもね、欲しい人はいるけど、何万人に一人だからさ。いや、そうだと思った。何万人に一人だからさ、そうでなくて、これをいかにしてね、するかって言って今考えたらね、これを下の枝を全部こうね、裾を上げるの。今流行りの男の子の髪の毛みたく、全部取っちゃうの、下。少しこれ噛み上げちゃうの、ずーっと声が上げるでしょ。そしてね、これでね、ここで針金かけちゃう。これでこういう模様着作るんです。あ、そうなの。うん、そうするとね、早く形ついてね、木もね、成長もいいの。これをまた引っこ抜いて、引っこ抜いてまたポットに入れて、こうやってるとちょっとワンテンポ遅くなっちゃうの。根をざっくり切ってやるから。それよっか、これでこのまま針金かけて、ここで癖をつけてね、こう置くわけだから、3本なり5本なりをね、そういう模様着にするわけさ。ここでで一つのものに入れて、こういう石のようなものにストーンと入れると、石の上からこういうね、木が出たように見えるでしょ。こうそれこそ松島の海岸の赤松みたく、そういう作りにするのにはね、今一本一本やるよりもここで針金かけちゃう。根を切らないうちに。そして1年置いて、来年こっからね、そっくり取っちゃうわけ、スポット。その時はね、スカッと切るの、こうやって四角く、うん、ゆっくりうざうざやらないの。そうするとこのままスーッと抜けるでしょ。それを大きい鉢にスッと植えるなり、軽い周りに影響を与えないように、スカッと切っちゃうの、引っ張ったら何だらしたら帰ってよくないの、傷だらけになって。それよっかね、スカッと切って、それを石なり鉢なりに入れて、こうセットしていくとね、これは思ったより成長がいいのね。だから本当はこれ一本一本抜いてやるのが正解だけど、やっぱり我々としてはね、少しでも早くよく作りたいっていうね、感覚があるからね。で、妙にね、
あの手間かけて帰ってダメな時あるわけね。うん、もうちょっと余分なことはしょった方がね、後々楽っていうのいっぱいあるわけさ。きちっとやるのはいいんですよ、一本ずつ。ダメってことじゃないけど、だけど早く良くするにはね、今のうちからもうこの根を動かさないうちから強制的にね癖つけちゃう。それを今ね、今回はねこの3本をね、ああ松島屋でやってみようと思って、この3本何のことないですよ。これただこうやってくねくねってこうやってやっとくだけなんだけど、それ枝で塗ってるの。うん、これがこう一回こうでしょ、うん、これね、喋るのあんまり得意でないからさ今あの実際にやるからそれはね、こういう特殊なメガネ、うん、特殊なメガネ、特殊なメガネでね、これやるとね、もうね、どんな人が買うかすぐ分かるんです。あ、そうか。この銅線のね、このぐらいのやつ使うんですよ。これ 0.1 ミリぐらいかな。でね、銅線なのでね、一回固まったらもう動かないからね、うん、こういうとこに使うのいいのね。こういうこれやってるうちにこっち触ったりなんだりするとね、ニウムはね、うん、またこう形崩れるからね。こう銅線は一回動かすともうカチッと固まるんでね、うん、だから大体こう差し込んだらね、大体 1.5 倍だからこの辺で切っとくわけさ、パチンとこうやってね。それでここでもうある程度下出ちゃう、うん、だけど曲げたとこから必ず枝出るとは限らないでしょ。うん、曲げたとこから出るとは限らんけど、こんだけ葉あるからね、その必要なとこだけ残せばいいの。いらないとこどんどん切る方が大変。ああ、そういうことか。これは剪定する技術が難しい。こんな風に一回巻いてしまったらね、これはまあ今全部巻いちゃうんだけど、一回今回は3本やるんでね、これ3本こういう風に巻くでしょ。こうやってね、こうやって巻いたら、とにかく今回はこれは全部やるつもりなんだけど、うん、あ、欲しいところの枝だけ残して、葉っぱだけ残して切っちゃうの。だからこれみんな取っちゃうんだ。剪定が大変なね、うん、仕事なの、うん、先の細い針金でね、うん、いや、あのハサミでちょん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 とって枝の欲しいとこだけちょっと残すの、うん、だからこんな針金かけるのはね、こんなもの簡単なんです、うん、やっぱり剪定するときに慎重にやらないとね。あ、その葉っぱが枝になるんだもんね。葉っぱが枝になるんだからね、うん、ちょっとね、これはね、あのこれを剪定するときはね、うん、やっぱりあのゆっくりね、あの剪定ゆっくり見てないとね、いつものような調子でねバタバタってやるとね、あの見逃すんです。剪定は今日は やらないけどね、これこういうふうにして一応これこっちに今3本3本かけたし、これね、将来的にはこの3本で一つのものを作りたいわけさ。そうするとね、これ一応大中小ってね、本当はやるんだけど、これを大きくした場合に大中小でしょ、うん、だからね、みんな同じ大きさじゃまずいんで、これはねここで切っとくの。ちょっと今失敗したけど、ここで切っちゃう。こういうスタイルにするわけさ、うん、でこれはねちょうどいい具合に枝になるから、うん、全部切らないで、うん、ちょっとだけ残して、うん、ちょっと残してこのぐらいにしとくでしょ、うん、そんでこれをあのどんな形でもいいんだよ。今回は分かりやすいようにいつもの模様にね、うん、こんな吹き流しでも圏外でも何でもいいんだわ、うん、で3つを同じ形にするわけさ、うん、こういう感じに。これ どうでもいいの。それで頭だけは外側へちょっと、うん、外へこう広がるようにしといてね。なるほどね。こうやるわけさ。それで将来的にこの位置は大体もうこれで決めたら動かさないからね。これこっちこう来るでしょ。そんだらまたこっちこう行ってこう行ってこう行って、ちょっと外側にこう、こうやるわけさ。こういう感じね。これで2本でしょ。これ2本でしょ。これ、ね、これ植えるときはもう根元出すからね、きれいにもっと見えるように。で3本目もこれここにあるでしょ。これもやっぱりこの兄貴たちと同じように真似して曲がるわけさ。ちょっとこういう感じ、こうなるわけさ。こういう曲げ方さ、うん。
こういうことなのか。こういうふうにして ね、微調整。スパッと切るともう寄せ完成だ。そうで、なぜこれがいいかっつったらね、今この根を切らないでね、ここでもう一年作るの、そうするとすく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 ね、伸びてる最中だからね、今一本ずつ打ったらこれ根っこね、ほとんど半分以上切っちゃうから。あ、そうだね。それ元気づいてから今度はだからね、これはもう春になったらすぐ元気つくから、でこういうやり方するとちょっとね、あの1年ぐらい得するのね、得するって言ったらおかしいけど、早く良くなる、こういうやり方すると、あの根切ってね植え替えるってことはちょっとダメージ与えるからね、木にね。それをバラさなくてもいいから、もうくっついたままそのまま植えればいいんだもんね。このままね、取るときはね、グズグズやらないの、スカッと切るの、切れるもので。でこうやって大事に恐る恐るってやるとかえってダメなの、羊羹切る前にスカッと切っちゃうの。なるほどね。そしたらそのままスッと植えるとね、全然傷まない。これはね、あまり皆さん知らないけどね、根っこってね、切れば切るほど小さい根がたくさん出るの。そろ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 やってね、ちぎって傷だらけにしたらね、ノコで切ったような傷になって治んないの。スカッと切るとね、刃物で切った傷ってすぐ治んないけど、刃物で切った傷は治りやすいけどね、ノコで切った傷治りづらいよ。試しにやってごらん、誰か。痛いのはどっちも痛いけどね、ノコで切った傷は治りづらいんですよ。これらもそう、手でうすうすやったりしてね、大事にやるとあと悪いん。それより切れるもんでスパーッと切った方がね、同じ傷ついてもすぐ治るからね。それを実行して将来に備えましょう。はい、はい、まあ、これ全部やるんだけど今回はこれでね、はい。